久しぶりの練習？久しぶりの練習だね。3週間ぶりね。よし、じゃあ久々にリハビリティ行きましょう。今日の課題は、今日はね、ちょっと遊び感覚入れようと思って、はい、ね、あの要は下の使い方だ、上の、あの右手の使い方だとかいろいろやるけど、はい、じゃなくて今日はまあ、今までのはもうできてる体でね、形で今度はちょっとボールを曲げて遊ぼうということで、はい、インテンショナルのフックとスライス、はい、これをちょっとやってもらいたいなと思って、はい、でまず最初に、たっちゃんにはもう自分のやり方でいいから、あの2球ずつフックとスライス、はい、これをインテンショナルって意外とやっぱり使えるからね、はい、林に曲がった時のインテンショナルっていうのは重要だから、はい、ちょっとこれをちょっと遊び感覚でね、あの硬くならずに遊び感覚でやってみて、はい、じゃあまずフックからお願いします。はい、後ろから通るか。宣言してからよろしくね。右3本目、うん、フックボールね。いやいや、いいよ、フックしてるよ。いや、それあのトップだけど。もう一回言う、フックボール。いいドローボールだね。いや、これフックですよ、自分の中では。はい、じゃあ次、スライスお願いします。2本目のポールからスライスさせて、ポールから、うん、4つ目まで、うん、いやいや、いいよ、もうスライスなんだから、インテンショナルなんだから。でも得意な方だよね、スライスの方がね。まあ、そうちょっと正面に出ちゃったよね。でスライスしてないもんね。いい、ナイスショットだね。ナイスショットですね。ナイスショットだよ、今のは。ちょっとスライスが左に引っ張れたスライスになってないから、2本目に出してスライス。逆球、これ絶対ダメ。これ逆球ダメです。絶対にスライス打って。意外とスライサーなのにスライス下手だね。小暮ちょっと来て。スライス。いや、な、あとスライスかけやすいの6番ぐらい ?7 番じゃちょっときつい。できますよ。ユーティリティ。あ、そうか。ほら、いい球になっちゃってるもん。すんごいいい球だよ、たちゃん。それが普通のショットだわ。
ね、ね、だからスライス、スライサーなんだけど、スライ、あれなんだね、あれがじゃないんだよ、スライスが下手なんだよ。今の薄い当たりでもあのくらいだから、そんなスライスっていうスライスじゃないからね。スライス打ちってってことね。いや、スライサーなのにさ、スライスが下手なの。クラブの悪口は言わないで。クラブの悪口、僕は勇気持ってないから。え、これスライサーなんですか。タワラもともとスライサーなのに、あのスライスが出ないの。じゃあスライサーじゃないじゃんスライサーじゃないじゃないですか。いや、ちょっと見せてくれよ、見本を。2本目に出したスライス打ってくれよ。2本目に出したスライス、あの、ポールのね、2本目出したスライス。いや、テンションはどのくらいのテンション。え、遊び感覚は40ヤードぐらい曲げるやつ。え、40ヤード2本目から。うん、ここに上げて、ここに下ろす。うん、そう、基本よ。うん、いいよ、いいスライスで。まあ右から風来てるからあれだけど、じゃあ逆に、え、逆に今度右からフック。右からフックだったらここに上げて、ここからでもこういう感じのことがね、できないと。インテンショナルにならないからね。右向いて、右向いて、ほら、かあ、やっぱり林の中から脱出うまいわけだわ。そう、林の中、そうですよね。え乗りつかるだから林の中の方が下手したら乗るんですよね。え、もう一回、じゃあもう一回スライス、ここでスライスとフックのインテンショナルの、あの、やっぱり大事なとこ、これもやっぱりスライス打ち行かなきゃいけないんだから、絶対に。いい球打つ必要ないんだから、スライス打たなきゃいけないんだから、やっぱり小暮みたいに外に上げて、外から下ろしてくる。うん、まあ、もっとやってほしい。そうするとちょっとふざけちゃうけどいい。いやいや、ふざけていいって。タイガー打つなんか、だって打った後お前ヘッドくるくるなんて回るんだぞ。そしたらここに置いてね、置かないとちょっとスライス出ない。ちょっと離れて、あ、でも小暮もやっぱどっちかといったらフックの方が好きなんだな。だってフッカーだからでもう一回ドロー、フック、ドローじゃない、フック、インテンショナルフック。もっとフック。うん、俺のドライバーで50ヤードフック打ったぐらいな感じ、あれ、ほら、俺クラスのフック打ってるよ。いや、宮下さんもっと今意外にフックしましたね、うん、だからこれが出ない人は、あの、ここでちょっとスライス苦手だから、フェース面開いて、タイガーみたいなフェース面最初から開いておいたスライス打って、ちょっとハイボールでいいか。うん、そう、ほら、もうインテンショナルだから何をやってもいいの。フェースを開いてて打ってもいいし、かぶしてフック打ってもいいし。飛ばないからな、開くと。今さ、フック打ってたの、かぶして打った。そうです。もっとかぶして打って、あの、大洗いの前に僕の調子崩す。ああ、そうか、崩れちゃうか。遊び感覚だからね。かぶすとからローフックですよ。うん、うん、こういう球とかもやっぱね、遊びでやっといた方がいいの。あのぐらいかぶす、たったんスライスって言ったら、すっげーストレートないいボールになってんの。これね、フック出やすいですね、このクラブ。いや、もう構えた感じ、もうフックしか出ないっていう感じ。このクラブ、僕の診断でよると、目線高くした方がいい。だから、まっすぐ打ちたいんだったら、ちょっと高い球をこう、このがいいか、僕の診断は。じゃあ、さっちゃん、フックフェイスも最初からかぶしててもいいよ。何やってもいいんだから。これ、打ち方はないんだから。フックすりゃいいんだから。ちょクラブだけじゃなくて、体もフックに打つ体にして、こだから、こうやってクローズにしてね、こういう感じ。え、だから、ああ、だから、もう、はいはい、こうやってそこまで、いや、フックさせなきゃいけないんだから。
もう何はともあれフックさせて、フェイスをかぶしておいてもいい、もうどこまでもインサイドから、そうそう、そんくらいやんなきゃダメ、そんくらいやんなきゃ、インテンションなんですからね。はい、まあまあいいよいいよいいよ、うん、ちょっとで目線を上げ、ちょっとあ、そう、上げるって言いましたね、そうそうそう、そのクラブは、はい、惜しい惜しい、それでも低いじゃん、もう全然まだフックじゃないね。やっぱりこう右にプンって出たさ、やっぱり。いや、これ十分フックじゃないですか？それ宮下さん基準の。じゃあたまに突っ込んでいいですか？うん、宮下さんのフックはちょっと感覚が違うから。そうですね。俺はだってあのさ、右のあの林だから、要はあの練習場の一番端のポールからこっち戻してこれるから。いやだからそれ自慢なんないから。コースで使わないからそうだ。じゃあもう一回スライス打って、ここら辺の前でスライス出ないけど、だからさっきの言ったようにもうもう本当に思い切って左向いちゃって、エンドス、エンドス向いちゃっていいです、体は。クローズじゃない、スライスはどうやったら出んの、向いてますか、向いてることは向いてる、外から。まあスライスだけどね、スライスだけど、やっぱ右に出たスライスだからちょっと木に当たっちゃうよね、こういうのはやるとね。スライスがね、上手くなるとちょっとあの球出しが上手くなるから、他のスイングでも良くなってくるんだよね、スライスできるとね。とりあえずもう2本目に出して、とりあえず、はい、その打ち方は2本目に出す。そうなるかな。なっちゃうのかな。まだ2発ですからね、まだ2発だからちょっと。惜しい。だんだん良くなってるじゃん。なってきてる？惜しい惜しい、おー、そんな感じですよ、それで OK だね、うん、やっとできたね、これで宮下さんお願いしますって言いたいとこだけでやめとこう。なんで、いやいや宮下さん出しちゃうと俺いじっちゃうじゃん。それみたいですよ。いやあんまりさ、そのさ、いやまあ俺だってなんかスライス打っていこうと思えばスライス打っていけるんだから。ちょ、いやいや一回素振りした方がぎっくりになっちゃう。あのね、さすがに大笑いでもね、何ホールか、いや活躍してもらわないとさ。まずじゃあフックからやらしてよ。もういいの、うん、出たいオープンサンスフックなのに。その舐め切ってフックやめてくださいよ。え、今のは真ん中出したフック、うん、もっと右サイドに出したフック。トリッキーだ、本当に、ね、フックの亡者だわ。で、スライス。もっとオープンスタンスだ。そうなっちゃうんですよ、それ。意外に。俵の中で一発目分かるでしょ、うん、そしたら。だから、まあまあなんですよ。意外に。スライス打たなきゃいけない。
俺の向いてる方取れてるでしょ。うんうんうん。じゃあ、ちょ、もう一回、もう一回、じゃあ、ちょっと、もう一回お願いします。じゃあ、倒れてしまう。じゃあ、僕が解明します。いや、だから、まあいいや。普通なら、うん、まあそうだけど、僕、普通のね、人と違って、宮下さんはね、あのね、この岩も向いてるんですよ。だから人とね、100ヤード違うんです、目線が。いや、だから別にスライス出りゃいいんだから。いや、そうっすよ。だから、アドレスはだから。逆にこうやってやったってスライス打ちゃいいんだ。いや、それやめて。それは危ない危ない危ない。何が危ない？まあいいや、それでスライス出たらいいけど。ほら、フックじゃん。フックだって。あれはフック。いや、だから2対1なんだから。2対1なんだから。お前らの目の悪さの服、あの、いやいや、2対1、2対1。俺10人分だから。いや、だから宮下さん、フック、クローズスタンスでゴルフはできないんですよ。逆にじゃあこれでフック。うん、それならね、やったもん。いやいや、自慢なんないから。ね、本当にあのポールからフックしちゃうでしょ。すげえ。まあいいんですけど。だから、あの、やっぱりフックならフック打たなきゃいけない。うん、そうそう。どんな打ち方でもいいのよ、別に。うん、まあ、だから上から来ようが何しようがフックでもいい、うんうん、だからフック本当に出ない人はこうやってかぶしとけばいいんだこうやって、まあ、いやいやいや、でこれでインサイドアウトに打てんだそら、そんなかぶしたら当たんないっていや、だからそういうことよ。まあね、テンションあるって何でもいいんだから。まあね、だからスライスだったらこうやってしとけばいいんだから、うん、いやいやいや、最初からトリッキーすぎるって。ある程度でいいって。いや、でも曲げなきゃいけないときは曲げなきゃいけない。まあまあね、ね、まあね、これはだからいいよね。じゃあ最後の問題、最後の問題じゃないですよ。まあ俺に問題出してどうすんの、リハビリティだって、ね、あ、そっか。なんかだからこうなっちゃうじゃん、俺宮下さんでこうやってこういう。何の問題だよ。だから最後にあそこのピンにかぶしててくださいよ。かぶしててくれ。うん、3本目の、うん、あのポールのちょっと右のあの200ヤードの、うん、だから200ヤードのピンね、あのショートホール14番のお笑いで、ちょっと待って、綺麗な球で、人のクラブだからな、もう慣れたでしょ今ので。うめえよ皆さん、それ借りていきましょう。それ借りてこ、借りてこ、お笑いちょうど200ぐらい。だからそれ借りてこ、うん、これだったら俺の9番ウッドの方が全然精度いいから。いや、初めて見た、あんな綺麗な球初めて見た、はい、スライスもう一回やって、スライスやってた方がタッチャンなんかあのスイング良くなるよ、そんな気しない、うん、一旦停止しましょうか。え、いや、いい、大丈夫。どんなことしてもスライス打って、どんなクラブの使い方してもいいから。これはちょっとネックか。UT シャンク。今ネックだよね。UT シャンク。ネックないからシャンクしないんだけどな。ネックだよね、でもね。そうですね。うん、あのスライスですけど、フェースターンローテーションありますからね。開いたまま打つんじゃなくて、はい、返してもスライス出ますから。返し方が、そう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 、ヒールを低いところにズンと押し込んでくればいいよ。あ、返し方が、そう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 、ヒールを低いところにズンと押し込んでくればいいよ。すいません、うん、電池なくなる。そう、もうあとちょっとこうキュッてくればね、キュッてくれば大丈夫、うん、まあでもスライスっていうのはそういう感じだよっていう。だからこれが本来こっからここにここに出してスライスってなると、やっぱあの俺も下手なんだけど、やっぱ出玉がさ、やっぱりちょっと右に出るじゃんスライスするときって、はいはい、それを出玉が揃えられるようになったら普通のショットでも、コントロール性が良くなってくるから。まあだから今日はとりあえずもうインテンショナル、もうどんな形でもいいから、スライスならスライスに曲げる、フックならフックに曲げるっていう、このボールを曲げて遊ぶっていうことね、
これも大事だよと、クソ真面目に左の下半身の使い方とかやるっていうのも大事だけどね、はい、うん、オッケー。スライスであんな飛んでんだもんだって俺のナイスショットより飛んでんじゃないか2割ですけどね、うん、だからまあ一応こういうあの技術も必要ですよっていうね、はい、ということで、あの、まあ、たまにはあの遊びで入れといてください、はい、絶対あの なんか活用できるとこあるから、うん、まあスライスうち行ってスライスさしてるからまあ悪くないよ、こういう練習法もまたありだよってことでいいかな。ありがとうございますちゃんとお礼を言わないと。え、クレーム来ちゃう？クレーム来ちゃう。はい。いつも終わった後ちゃんとお礼言ってるんですけど、いつも宮下さんがこうスイッチ速いから、いやもう俵といえばあの足でボールを扱うとかねその癖はでも絶対治んないよね。いやもうこれはもう本当にゴルフ始めた頃からそうなんで、昔練習場とかもう本当に今だったらこう自動でポンって上がってくるからね。そう、上がってきてもでもやっぱりやって足で止めたりするもんね。まあそれはしょうがないよね、癖だから。サッカー選手だしね、昔ね。そうなんです、ね、まあうちで練習場でやってる限りはもうそれ関係ないからいいんだけど。あのいや、サッカー選手だからじゃなくてそういう、いや大丈夫、小暮とかでも足で止めてるから。いや、そうです普通に、うん、普通に打って最後まあまあまあ悪くない、飛びすぎだよ